今日は NPO 法人ミレニアムシティが主催する体験の応援ワークショップに参加しました。ですけど今日はジャガイモを種を植えるということで、というのは、ちょっと早めに植えた方が収量が上がるということでね、大体1ヶ月間ぐらい遅い人は今から1ヶ月後ぐらいに植える人もいます。でもこれあそこに種があるんですが、ご覧のようにもう種動いちゃってます。結構目だから暖冬ということで、保管の仕方も悪いんですけどね、そういうことでもう目。これは落ち葉と象の糞で作られている堆肥です。動き始めてるんで、ある程度その地温が上がってくるとその芽が、その温度を感知して、その前になんか植えとけば、それだけ進みが早いということ。で、進みが早ければそれだけ、ジャガイモになる、なるきっかけをそこで掴むの時期も早いということで、結果的に収量が上がるというふうな、だから作物っていうのはやっぱり気候とかそういった温度に敏感なもんですから、そういう条件を何て言うんですかね、作ってあげることによって収穫を早めるっていう、あるいはそれはいろんな資材を使ったり、本当は化学肥料を使えばまたそれは早くすることですけど、肥料については有機質だからそれはもう後足、その辺は任せるということで、今年はまたおいおい使いますけど、そういったいろんな資材を使いながら、虫を避けたり、あるいは温度の管理をしたりということで、それでやっていきますので、本当に初めての前半、夏の前半の最後の作物がナスキュウリトマトといったその火砕類になるんですけど、一番最後まで残るのかな。でそれを含めて前半がだいたい10品目からそのぐらいで、その今度夏以降冬までの間にまたやっぱり10品目ぐらい、だから合計20品目ぐらいの野菜を作って、それで、収穫ができる、時期になって、その都度皆さんに集まっていただいて、もう持ち帰って試して食べてもらうというふうなスケジュールだと思います。右の方がこの農園のご主人、左の2人が NPO の理事長さんです。201寸の縄釣りです。印をつけます。最後の1本ですんで、首と胴と、これは間隔何センチぐらいですか、何尺か。芋はこの間隔で見たいですね。これ間隔は3尺ですか、205寸。ああそうですか。ここへ置いて、これでまたこうやって、こっちやってます。そうすると宝です。この後みんなでここに芋の種を植えました。ご自宅の入り口にある紅梅です。